ダメですよね、紙飛行機も。どっか行っちゃいますよね。ああ、ねじれちゃうんですね。かゆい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 蚊が来た気がする。電圧じゃなくて電流量足りないのかもしれないですね。せいぜい 5C とかぐらいですよきっと。放電